その他競馬レース展望です。この時間は5月12日水曜日の展望を行ってまいります。解説はデイリースポーツの工藤治さん、進行は鈴木誠也です。工藤さん、よろしくお願いします。よろしくお願いします。その他競馬、緊急事態宣言延長に伴いまして、今週3日間も無観客で開催を行います。そして今週は水曜木曜が白牡競馬、そして金曜日がナイター競馬の開催となります。ご注意ください。まあ、今週も残念ながら無観客での開催ということになりまして、残念ですね。そうですね、せっかく盛り上がる時期ですからね、気候も良くなりますしね、はい、そしてナイターですからね。そうですよね、ぜひともお客さん入ってほしかったですね。はい、まあ、一日でも早くね、お客様が戻ってこれるような状況になってほしいと思います。それでは明日のレースの展望に参ります。水曜日は全部で12レース予定されています。なお、第1レースの発走時刻は12時20分、最終12レースの発走時刻は6時30分となっています。ご注意ください。この時間はメインの11レースと10レース、2つのレースの展望を行ってまいります。まずはメインの11レース、新緑特別、B1 と B2 の混合特別戦820メートル、出走馬12頭の対戦です。工藤さんの印はこちらです。本命は9番のアブニールレーブに打たれました。まあ、前走しんがり負けですが、この距離では実績があります。そうですね、まあ、前走はやはりあのゲート内でね、なんかこう仕草がもういつもと違いましたからね、はい、で潜ろうとしましたしね、うん、まあ、それでやはり繊細なところがあるんでしょうね。大山騎手が悪いわけじゃないですけども、手が合わなかったのか、うん、その後もやっぱり行き足が早いですから、すぐ加速しますけど、はい、あまりリズムよく走れていたとは思いませんよ ね、 うん、そうですね、ちょっとそういう印象を受けました、はい、ですから、まあ、かわされた時に淡白に、ね、下がっていって、まあ、ダメージがないからの連投ですからね、うん、はい、本来のスプリントとしての、ね、質の高さを、ね、期待して、巻き返しを狙います。はい、今回再び竹村騎手に戻るということですね。そうですね、やはり、はい、やはり前回見るとその繊細さが出てましたからね、うん、手の合うというか、よく乗り慣れた竹村ジョッキーの方がいいんじゃないでしょうかね、うん、はい、うん、そして対抗に12番のブレイクフリーを打たれました。南関東から一石初戦、まあ、短距離戦で、ね、実際上げてる馬なんですよね。そうですね、5勝しているうちの4勝がワンタン戦ですからね、はい、そしてレースぶり見ますとね、やはりダッシュ力がかなり速く、うん、そして逃げに持ち込んで、なんとかお釣りで封じ込んで逃げ切ってるというような形のレースを続けてますからね、うん、勝った時ね、はい、そう見ますと距離さらに短縮される 820m、うん、今までね 900m、1000m でしたから、はい、そのあたり短縮されるのはいいんじゃないかなと見ますね、うん、そうですね、はい、まあ、アブニール・レーブにとってみればかなり怖い存在ですよね。そうですね、この、まあ、やはり、北海道デビューでは角川厩舎、南関東では矢野義厩舎ですからね、はい、かなり鍛え込まれてますから、うん、いい素材ですよね、はいはい、そして3番手評価が5番のミキノエイトビートです。まあ、5走前に姫路の 800m 戦で勝利を挙げています。そうですね、あの時が着差はね、コンマ1、まあまあ、春風もね、スーパースプリント戦にね適応している馬ですから、はい、それが勝ったなっていうレースを捉えましたからね、うん、やはり勝ちっぷりを見ますとね、能力の高さを感じますし、昨年転入直後のね1400戦もかなりいいスピード見せてましたからね、はい、本当にもっと走っていいんじゃいい馬じゃないかな。なおかつスプリントとしての資質が高いと見てますんでね、この距離で狙ってみたいですね、はい、そして3番のトランプが白三角、中央時代は芝の 1000m 1200m で走っていた馬です。そうですね、ちょっと、まあ、脆さも抱えてますけれども、前走もかなりね、田中騎手をして行きたがるぐらいのね、うん、レースですからね、あれちょっと感じを見ますと、相当 な短めの距離の合う馬なんじゃないかなというレースぶりでしたからね。そうでしたね、はいはい、この条件代わりはねプラスに働くと見ます、うん、なおかつ53キロ、うん、これもスピード比べをでは味方になりますよね、はい、ルーキーの佐々木聖歴史が鞍上となります。そして白三角が、あと7番のダウンタウンスピカーです。姫路の 800m 戦で好走していた馬です。そうですね、やはり非凡に勝ったあたりの質でしたけども、レースぶりは相当、ね、ワンタンの後者だなという印象ですからね、うん、はい、
まだまだ伸びゆく素材ですからね、うん、ここでは圏内に入っていいと思いますね、はい、そして8番のクールフォールまでが印ということになっています。そうですね、この馬も短距離戦はなかなかの、いいレースをね常に演じてましたからね、うん、はい、ここではマークしておきたいとですね、はい、では11レース工藤さんの買い目です。ここは3連複9番を軸一頭に流しまして、相手に印を入れた5頭を入れて合計10点を挙げていただきました。11レースの新緑特別発走時刻は5時45分です。続いて一つ前の10レースへと参ります。3歳の B クラスの特別1400メートル戦出走番7頭です。工藤さんの印はこちらです。本命が4番のラブワンダーに打たれました。今回昇級戦です。はい、まあ、前回の勝ちっぷりね、変わり身に非凡さが見られましたよね、はい、やはり50キロが本当に楽なんだなという印象は受けましたけれども、うん、やはりこの馬、血統レベルも高いですしね、はい、変われる下地は十分ありましたから、うん、これから先が楽しみな一頭ですよね、はい、まあ、今回も佐々木セレキ騎手鞍上ということで50キロで乗れるというのも非常に楽しみですよね、はいはい、そして7番のエイシンビーストが対抗に打たれました。ここ最近 B クラスは2着5着という成績です。そうですね、でも前々走の、ね、2着はレベルの高いレースですしね、はい、まあ、前回にしても、もう一つね、なんて言うんだろうな、リズムが合わなかったといえば、うん、そういうような流れでしたからね、はい、力負けではないなと思いますし、このあとね活躍が見込める高素材ですよね、うん、はい、で、まあ中間の、ね、追い切り時計で高時計をマークしてますから、はい、これも能力の高さを感じますし、うん、上昇気配もね、うん、感じられますんでね、うん、今回は怖いと思います、はい、そして3番手評価が6番のベラジオマナミです。今回昇級戦です。そうですね、輸送のない、ね、園田に戻っていい勝ちっぷりをしてましたけども、まあ、成長が感じられましたよね、はい、この先もですねまだ変われそうですからね、ここもマークしておきたいですね、うん、そして白三角2頭、まず1番のリリメリアです。2走前に B クラス3着があります。そうですね、まあ、前回がねやはりまだ若さが残るのか、ちょっとスムーズさ欠いたようなレースぶりでしたからね、はい、ちょっと消化不良なのかなというレースですよね、うん、まあ、高走時のレースぶりからね、まあ、能力は B このクラスでね上位のものがあるという印象ですからね、はい、十分圏内でしょうね、うん、そして2番の白山スプリングも白三角となっています。そうですね、こちらもまあこのメンバー大体がこれから先がね期待できる面々ですから、うん、そうですね、本当に変わってくれるでしょうし、その中の白山スプリングもその中の1頭ですよね、はい、ここでは、7頭中ね全ての馬にね、うん、勝つチャンスがあるようなレースですから。そうですよね、はい、ですからまあ軽視した2頭もね、うん、決してダメではなくね、はい、ここではここはかなりの頭数の割には混戦だと思います、うん、まあ、B クラスでも、ね、馬券絡みをしている馬が結構多数いるメンバー構成ということになりまして、はい、混戦模様の第10競争です。では10レース工藤さんの買い目です。ここは4番のラブワンダーを1着に肯定して馬単で相手に7、6、1、2と挙げていただきまして、合計4点を挙げていただきました。そうですね、ただこのレース本当にちょっと馬券的には難しくてですね、うん、できれば本来であれば4番の単勝1点だけ買うならばそういう形を取りたいレースですね。はい、またオッズを見ながらということになりますね、はい、そうなります、はい、10レース発走時刻は5時5分です。なお今週の開催の前にポイント修正が行われています。まあ、C3、C2 に合級している馬が多数出ているということになりますので、うん、1周目かなり難しいじゃないですか。そうですね、やれるんですよね、うん、ポイント修正後はね、はい、そうですね、はい、今週そのだけはお楽しみください。この時間の解説はデイリースポーツの工藤治さんとお送りしていきました。工藤さん、ありがとうございました。ありがとうございました。今週の園田競馬は水曜と木曜白牡競馬で行います。金曜日はナイター競馬の開催です。今週3日間も無観客の開催ということになりますのでご注意ください。今週の園田競馬楽しみください。